続きましてチームを代表いたしましてベガルタ仙台八塚浩二選手よりご挨拶申し上げます。サポーターの皆様、スポンサーの皆様、今シーズンも熱い応援をしていただき本当にありがとうございました。今シーズンは J2 降格という結果になってしまい本当に申し訳なく思っています。昨シーズンからの挽回をするために自分がキャプテンするしかないと思ってキャプテン志願させていただいて、キャプテンとして強い集団になることができず、ピッチでも チームを救うことができず、本当に申し訳なく思ってます。約2年間も苦しい思いをさせてしまい、コロナ禍という応援がとても難しい状況にもかかわらず、たくさんの方法で僕たち選手の心に何度も火をつけてくれたこと、本当に感謝しています。来シーズンは J2 という舞台になりますが、これまでと同様に皆さんの愛をベガルタ仙台に注いでくれたら、これほど嬉しいことはありません。今シーズンもたくさんのご支援ご声援ありがとうございました。ありがとうございました。